共に戦い抜くことを誓おう、うん、どうしたんだそんなにジロジロ見て。ああこの格好か。ウェディングドレスの試着ができたから試しに着てみたんだ。似合っているだろうか。いつかこれを着て愛する人とチャペルを歩くのが私の夢なんだ。ウェディング雑誌の撮影か。いささか緊張するものだ。しかし私の夢が叶った気がして、なんだか気持ちが浮ついてしまうな。将来は愛し合う相手とこうしてチャペルで誓いを交わすんだ。それはそうと車掌、タキシード姿もなかなかいいじゃないか。こうして私と並んでみるとなんだか本当に新郎新婦のようだな。まあ疑似的なもので実際に結婚するわけではないが。車掌、何をニヤニヤしているんだ。いや、私の相手役は逆に君以外考えられなかった。何せ私が将来の誓いを交わしたいのは君なんだから。車掌と結婚した気分になれるなんて私は幸せ者だ。新郎新婦役を君と一緒にできて嬉しいよ。一生の思い出だ。どういうことだ。知っていたか車掌、私の将来の夢を。私は軍人だが、軍人としての成功を望んではいないんだ。もちろん全力で任務に臨む気概は持ち合わせているし、銃の腕を磨く努力を怠るつもりもない。だが将来の夢は何かと問われれば、私は迷わずこう答えるだろう。お嫁さんとな。車掌、せっかくだから祭壇に上がってみないか。チャペルを見学する機会なんてそうそうないからな。ほう、これが祭壇からの眺めか。意外と参列席との距離が近いんだな。花嫁と花婿はこの場所で永遠の誓いを立てるのか。なあ車掌、君にお願いがあるんだが、誓いの儀式の予行練習というわけでもないんだが、雰囲気だけでも味わってみたいんだ。というわけで新婦役をやってくれないか。いや、だってそれは車掌との誓いは本番まで大事に取っておきたいし。いや、なんでもない。気にするな。いいから早く誓いの言葉を言ってみてくれ、神父様。ああ、そうだな。なかなかうまいぞ。はい、誓います。死が二人を分かつまで。どこか悲しくて、それでいて美しい不思議な響きだな。二人が永遠の愛を誓い合ったとしても、一方の死をもってその約束は終焉を迎えるということか。だから恋人たちは
愛を形にして残したいと思うのかもしれないな。例えば誓いの指輪とか、こういう肖像画とか。これはいわゆるお姫様抱っこというやつではないか。なるほど、ウェディングドレス姿で。ふむ、なかなかいいものだな。なんというか、すごく絵になる。え、車掌が私を抱き上げると、うん、いや、そういうわけではないんだが、ただ昨夜のことを思い出して悔いているんだ。はあ、やはり最後のデザートはやめておくべきだった。アイゼングラート料理は久しぶりだったもので、ついつい食べ過ぎてしまったんだ。結果として車掌の腰に余計な負担をかけることに。なんとも頼もしい言葉だな。わかったよ。では安心して身を委ねることにしよう。だがいかんせん初めてだから、どう抱かれていいものか勝手がわからないな。うん、こんな感じだろうか。やれやれ、お姫様抱っこはお預けのようだ。続きは型をつけてからだな。どうだ車掌、改めてウェディングドレスを着てみたが似合うか。私の花嫁姿、もう一度車掌に見てほしかったんだ。そうか、車掌に喜んでもらえてよかったよ。しかしこんな素敵なドレス、本当にもらってよかったんだろうか。そうだな、将来に備えてお嫁さんになる練習をしなければ。しかしお嫁さんになるには相手が必要だ。じゃあ車掌、私がこのドレスを着るときは旦那さんになってくれるか。何を固まっているんだ。私は何か変なことを言ったか。車掌もそう思ってくれているのか、嬉しいな。やっぱり私の旦那さんになるのは君しか考えられない。それで恋愛小説で読んだことがあるが、結婚したその日の夜は初夜と言うんだろ。そしてその結婚初夜には夫婦の初めての営みを。アイゼングラート北方軍のボルゴだ。このような格好で驚かせてすまない。着替える時間も惜しかったんだ。ご容赦願いたい。早速だが状況を教えてくれないか。うむ、かなり濃いゲームだが範囲は狭いな。少人数で発生源を特定するには比較的有利な状況だと思うが。なるほど、近づけない理由が別にあるという顔だな。だからこそ狙撃手の助けを必要としているわけか。よくわかった、ありがとう。
つまり問題は高台に見えるあの教会にあると。教会の鐘楼に狙撃手らしき何者かが潜んでいて、どうやらこちらに銃を向けているようだと。それでは確かに迂闊には近づけないな。狙撃手の目的は何だ？見当はついているのか？わかった、いいだろう。こちらで探ってみよう。双眼鏡を貸してくれ。いや、ダメだ。銃を向ければ相手はこちらを敵だと認識するだろう。目的が読めない現段階でそうなるのは避けたい。ああ、霧はかなり濃いが、風向きによっては何とか目視しうる状況だな。鐘楼に確認できる人影は1名。確かに銃口は外側に向いているが、こちらに狙いをつけているかどうかは不明だ。そうだな、私は可能な限り近づいて対話を試みるべきだと思う。こちらに敵意がないことを伝えれば先方も何らかの反応を示すだろう。ただし相手が生きた人間であればだが。ああ、例えばさまようせいだ。人間の遺体に取り付くミストモンスターだから元が軍人であれば銃だって使う。まあどちらにせよ確かめるには距離を詰める必要がある。以上が私の見解だが、君はどう思う、車掌？狙撃に集中するためには観測手が必要だ。私と組んでくれるか、車掌？ありがとう、よろしく頼む。では直ちに出発しよう、風が変わる前に。先へ進むにはあの橋を渡る必要がある。不用意に近づけば絶好の標的となるだろうな。よし、ここでコンタクトを取ってみよう。北方軍の合図が通じる相手ならいいんだが。あ、風向きが変わったな。あ、聞こえたか、今の銃声が。なんだあれは。ミストモンスターが壁を這い上がっていく。あの狙撃手を襲うつもりか。それにしてもなんて数だ。あれではまるで軍隊ありの一斉攻撃じゃないか。気づいたか、車掌？あの狙撃手アイゼングラード軍の軍服を着ているぞ。かなりの腕前だ。一発の銃弾で複数の敵を次々と撃ち抜いている。だがさすがに数が多すぎるようだな。教主傍観しているいとまはない。加勢するぞ。聞いてくれ、私はアイゼングラート北方軍狙撃隊に所属するボルゴだ。その軍服からキレンを同志と見受けた。はばかりながらこれより援護を開始する。風向きはこちらに有利だな。いいぞ、無防備な背中が丸見えだ。何、必要に迫られてのことだよ。貴重な弾を一発も無駄にするわけにはいかないからな。今の銃声は、今確かに霧の中から発砲音がした。あの狙撃手のものとは違う、全く別の銃だ。それならいいんだが、どうにも嫌な感じだ。鐘楼からの銃声がピタリと止んだんだよ。まずいな、撃たれて負傷したのかもしれない。よし、すぐに残りの雑魚を片付けて救助に向かおう。ダメだ、内側からバリケードで封鎖されている。裏口を探そう。
見ろ、中に誰かいるぞ。軍人が一人、いや、もう一人いるな。あ、参ったな。どうやら取り込み中のようだが、今は緊急事態だ。野暮なことをして申し訳ないとは思うが、許してもらおう。どういうことだこれは。たった今ここで見た二人は一体どこに消えたんだ。私たちは幻を見たというのか。まるで狐につままれたような気分だが、今は足を止めている暇はない。鐘楼はこのはしごの上だ。急ごう。玄武が濃くなっている。発生源は仕留め損なったようだな。まずは負傷している狙撃手を下に運ぼう。まだここにいるはずだ。車掌はそちらを探して。あ、これは、見てくれ車掌。どうやらこれが鐘楼の狙撃手の正体らしい。そう、すでに白骨化している。亡くなってから随分と長い間ここに放置されていたんだな。もう一人のこちらは男性だな。おそらく彼女の観測士を務めていた人間だろう。見ろ、彼の頭蓋に弾痕が残っている。一切の迷いもなく正面から一発。恐ろしい相手だ。この後からは車種の感情のかけらも感じない。彼女は目の前で相棒を殺された。彼が油断したか、あるいは彼女が絶対に外せない一発を外したか。私にもわからない。だが彼女が命がけで防衛任務に当たっていたのは確かだろう。この教会を最後の砦として一歩も引くことなく戦った。もしかしたら私たちが目にしたものは彼女の強い思いそのものだったのかも。もう見てくれ、観測手の彼のポケットにこれが。ペアの指輪だ。ああそうだな、さっさと型をつけよう。車掌、私の目になってくれ。これだけ濃い玄武の内部では私の視界は効かない。だがそれは敵も同じはずだ。発生源の位置を感じ取る能力なら君の方が長けている。大体の方向で構わないから銃口の向きを誘導してくれ。風向きの変化で玄武に切れ目が生じる。その一瞬が勝負だ。相手の姿が視界に入った瞬間、私が狙いを定めて引き金を引く。誓うよ、必ず仕留めてみせる。私は絶対に外さないさ。風が来るぞ。見えた。車掌、見てみろ。なんて綺麗な空だろう。なあ車掌、彼女は、鐘楼の狙撃手は、これで少しは救われただろうか。死が二人を分かつとも、永遠の愛が終わることはない。この二人を見ていると、私にはそんな風に思えて仕方ないんだ。いや、違う。今のは、最後まで引くことなく戦った。
勇敢な二人の軍人に捧ぐ重宝だ。